こんにちは。シヤ畑リエットガーデン三鷹菜園アドバイザーの高畑です。今日はもみ殻燻炭を使ったイチゴの病気対策、成長促進のやり方についてご紹介いたします。1月後半に入りますので、寒さも一層厳しく、イチゴは寒い中冬越しの体勢に入っています。この時期に注意したいのは、霜柱や葉に霜が降りてクラウンなどの部分が傷んでしまうことです。冬越しの対策として、今回ご紹介するもみ殻や燻炭を使うことで、スムーズに冬越しができるだけでなく、春になりますと病気対策や成長促進にも役立ちます。どのように使っていくかやってみましょう。最後に質問にもお答えします。それでは行ってみましょう。それではイチゴにもみ殻や燻炭を使うメリットについてご紹介します。イチゴに限らず、燻炭やもみ殻を使うことで野菜には様々なメリットがあります。1つ目、防寒対策になります。株元に霜が立ったり、冷気が直接当たらないために、もみ殻や燻炭をまくことで冬越しがスムーズにいきます。また泥はねなども予防しますので、病気の予防にもつながります。株元にまくことで寒さ対策や病気対策に有効です。2つ目、保水性通気性が良くなります。もみ殻や燻炭を株元にまくことで、それが土壌に隙間を作ります。通気性と保水性が良くなったりしますので、根腐れなども予防することができます。冬場は意外に土壌が湿った状態になります。霜柱が立ったり、夜露が降りたりして、常に地面がジメジメしていることが多く、根腐れや病気などにもかかりやすくなります。もみ殻や燻炭を混ぜることで適度に空気が入り、土壌の状態を良くしてくれます。最後に3つ目として、野菜の成長を促進します。もみ殻や燻炭には鶏酸という成分が含まれています。これには野菜の成長を促進するという効果があると言われています。もみ殻をそのまま撒いても効果がありますし、燻炭はさらにもみ殻よりも2倍近くの鶏酸を含みます。少し費用は高くなりますが、この燻炭の方がもみ殻よりも効果が大きいと言われています。ということで、少量撒くだけでも野菜にとっては非常にメリットがあります。ぜひ使ってみてください。こちらをご覧ください。こちらがもみ殻です。ホームセンターなどでも調達できますので、準備してみてください。こちらがもみ殻を炭にした燻炭です。こちらもホームセンターなどで購入ができます。道の駅などでは結構安く売っていますので、旅行の際に立ち寄って調達するのもいいかもしれません。ということで、こちらを使っていきたいと思います。ではイチゴの様子から見ていきましょう。このようにロゼット状になって、冬越しの状態となっています。ロゼット状というのは、葉が地面にペタッと張り付くように広がることで寒さをしのいでいる状態です。同時に古い葉は広葉樹のようにこのように赤く色づいてきます。特に病気や栄養不足ではありません。自然な症状ですので、このまま様子を見ていきましょう。成長点付近がこのように元気であれば何の問題もありませんので、状態をしっかり見極めてみてください。この時期にやることとしては、一つ目は追肥作業です。イチゴの追肥がまだ終わってないという方は、急いで作業を終わらせてください。有機肥料の場合、2月後半から効くように1月中には終わらせたいところです。2つ目としては、寒さをしのぐようにしていきましょう。少し株が小さかったりすると、強風や霜柱が何度も立つことでクラウンが傷んでしまったり、根が浮いてしまうということもあります。寒さ対策はしっかりやりましょう。防虫ネットを設置したり、このように紅葉した葉を残しておくことでも冷気からクラウンを守れますので、やってみてください。今回はこちらに燻炭を撒いていきたいと思います。寒さ対策や株元に冷気が当たらない効果がありますので、1月中旬ぐらいにはやっておきたい作業です。ではやってみましょう。優しく開けると、土が出て見えますので、
この部分に燻炭を入れます。量は穴の大きさによりますけれども、左右から2つまみぐらいでいいと思います。それを周りに均等に、入れ直してください。こんな感じですかね。これによって、冬越しがスムーズに進み、春になれば成長促進にも役立ちますので、やってみてください。こちらのイチゴは少し成長が悪いので、少し厚めに巻いています。株元がしっかりと燻炭で防御できるように、このように設置していきます。灰や炭といった資材は害虫があまり好きではなく、忌避する効果があると言われています。燻炭を巻くことで春から増殖するアブラムシや収穫時期に厄介なナメクジなども予防する効果も期待できます。イチゴだけではなくスナップエンドウなどにも活用できますので、このように冬越し中ちょっと小さいものや成長が少し心配なものには積極的に活用してみてください。それではコメントにご返信していきます。こちらのそら豆の動画にコメントをいただきました。コーヒー石鹸水はスナップエンドウにも効果がありますか、というご質問です。コーヒー石鹸水はほとんどの野菜に効果が期待できます。というのはコーヒー石鹸水の場合、水で流れてしまいますので、後々問題があまり起こりません。これが油石鹸水ですと、油を使っている関係上若干のベタつき感が残りますので、なるべく早いうちに流した方がいいと思いますが、コーヒー石鹸にはそれがありません。ですのでスナップエンドウにも使うことができると思います。活用してみてください。今日はイチゴの病害虫を防ぎ、保温や成長促進にも役立つ燻炭の使い方についてご紹介いたしました。この動画が面白かった方はチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それではまた。